皆さんこんばんは、江崎道夫のネットブリーフィングです。今日も評論家の江崎道夫先生と私聞き手は宇田中子でお送りいたします。はい、先生よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。今日は、はい、じゃあ先週はアメリカの国家安全保障戦略、はい、今日はじゃあ日本の安全保障戦略はどうなっているのかっていうことを、はい、また引き続き解説していただきたいと思っているんですけれども、日本はどういう状況だっていうのを毎回毎回説明していただいているんですが、まあ、その前提としてね、はい、もうほらこの、まあ、バイデンになっていく中国は強い、はい、香港はやられたという状況だし、ね、まあ、そういう本当に国際情勢が不安な状況の中でこのね、菅政権は全然頼りないというふうに見えると見えるという、いう中でこうもう本当にもうどうしたらいいんだろうって、もう日本はもうおしまいじゃねえかみたいなことをですね、まあ、心配している人いっぱいいらっしゃるんですね。で、僕その心配は本当にもう大事なことだと思っているんですが、一方でなんていうかな、この日本は日本としてしっかりと国家戦略を持ってやっているというふうな政治体制になったんだということをやっぱり改めて確認しましょうという話なんですね。うん、昔だったらアメリカや中国の意向で振り回されてもう訳分かんない状況になっていくというのが通例だったわけですが、やっぱり第二次安倍政権になって、まあ、国家安全保障会議を作って、その下で国家戦略という国家安全保障戦略っていうのを策定して、はい、でそれに基づいてやっぱりこの場当たり的に国際政治を考えるというよりは、我が国を取り巻く内外情勢の中で何に優先的に取り組まなければならないのかということを、まあ、周到な情報収集と分析に基づいて考えていくという政治体制に変わろうとしているんだということをもう少しね注目して、だから菅総理個人のキャラクターやね、加藤官房長官のキャラの話とか、はい、個別のね、このコロナがどうのこうのとか、そう、まあ、それはそれで僕大事な話だと思うし、また、ね、公明党との関係がどうなってるのかとかね、うん、枝野さんがどうなってるか、そういう政局絡みの話も僕は別にして大事だと思っているんですが、それだけじゃなくて国家戦略レベルで、この日本がどういう方向で進もうとしているのかということを踏まえて、政治を見るというですね、この見方をやっぱりぜひともですね、有権者としては持っておいた方がいいんじゃないだろうかなというのが、まあ、まずそうなると随分ですね、この心の安定が違ってくると思うんですよ。はい、なるほど。バイデン政権になって日本はまた引きずられて対中戦略が弱くなるっていうふうに思わないようにするためには、うん、はい、日本の政治体制がどうなっているのかっていうことを知らない、どうなっているかということと、あとやっぱり安倍さんなら大事だけど菅さんなら不安だとかね、まあ、もちろんそういうリーダーのキャラもあるんだけど、やっぱり会社で言えば経営戦略っていうものがあるわけで、社長の、ね、意向だけで全て決まるわけじゃなくて、経営戦略っていうものを見て、はい、やっぱりこの会社というものを考えていくということもあっていいんじゃないかと、はい、もちろん社長のキャラも大事なんですよ僕だ否定しないんです、はい、だけど社長のキャラだけで決まるような政治のあり方は内次安倍政権で変えたんだということをまず理解した方がいいと思うんです。うん、でそれでこの国家安全保障戦略ってですね、これ官邸のホームページで誰でも見れるんですよね。はい、見れるんでもう見てほしいんですが、冒頭こういうふうに書いてるんですよ。はい、我が国の安全保障をめぐる環境は一層厳しさを増している中で、まずですね、うん、我が国を取り巻く安全保障をめぐる環境は一層厳しさを増しているということを一応政府は認識しています。はい、平和ボケだとかみんな言うんだけど、うん、いや認識してるということをまず言ってるんです。うんうん、これ大事なことなんです。はい、認識してるんです。でその上で豊かで平和な社会を引き続き発展させていくためには、いやこれ豊かってもういやデフレが続いて豊かじゃねえじゃんとか言うけど一応それでも、うん、アメリ日本は世界第3位の経済大国です。はいはいはい、でその上で我が国の国益を長期的な視点で見定めた上、場当たり的じゃなくて長期的な視点で見た上で国際社会の中で我が国が進むべき進路を定めていくということを定め、国家安全保障戦略のための方策を政府全体として取り組むことが必要だ
これ何かというと何度も言ってますけども、それまでは官邸と外務省と防衛省がやってた安全保障は。他の省は知らんぷりだった。でも文科省も法務省も農水省も全ての省が国家安全保障を考えるようにしましょうよという大方針を打ち出したわけです、はい、でその上でじゃあ どういうふうに考えるのかっていうので、まず次の論点はグローバルの問題、グローバル社会で、グローバル化が進む世界の中でって鎖国というやり方もあるけどもと、ね、鎖国というやり方よりも、ね、国際社会における主要なプレイヤーとしてこれまで以上により積極的な役割を果たしていく、要するに鎖国をするんじゃなくて、ね、ルールを国際社会による主要なプレイヤーになっていくんだ、引き続き世界を主導する側で日本は活躍するんだということをやっているわけです、まあ、これね、いや俺は反対だと、鎖国の方がいいとかね、はい、もう貿易なんか全部やめて日本は鎖国しちゃえばいいんじゃないかとかいう議論って結構ありますよね、うん、鎖国してアジア太平洋の、ね、他の国は全部、ね、中国の支配下に陥っていいと、台湾も上げろという議論もあっていいんです、はい、もう僕は反対ですけど、はい、私も反対僕は反対ですけども、アジア太平洋はやっぱり日本が主導でいくべきだと思っているので、まあ、とにかくそういうふうな立場でいくと、うん、はい、いうような形でやっていくとともに、主要なプレイヤーとして国家が果たしていくと言ってるわけです、うん、これ何かというと国という枠組みは大事なんだって言ってるわけです、はい、うん、グローバル社会だから、うん、国家という枠組みを軽視するんじゃなくて、はい、主要なプレイヤーとして国家が大事なんだということを言ってるわけです。ボーダレス論にする人もいますけどね、うん、ボーダレス論には組みしないと言ってるわけです、はい、そんなのありえない、うん、だから国家が大事だから国家安全保障戦略というものを、うん、我々考えていくんだというのがまず基本的な我が国の基本的なこの経営戦略です、はい、そうですね、はい、経営戦略です。だしそのルールを作る側にいたいっていうことですよね。それをちゃんとやっていきましょうよと、としてちゃんとルールを作る側になりたいという、はいはい、でそれで誤解ないよう言っておきますけどね、この、まあ、国家戦略は10年をめどに、まあ、改定するんですけど随時改定しますと、はい、でこれ官邸のホームページでオープンにしているのは、うん、政府としてはそういうことを考えているけども国民の皆さんの意見を聞きますので、うん、国民の皆さんがこれは違うよって言った場合は随時修正しますと言ってるわけです。それは我が国は民主主義国家だから、民主主義国家だからそういうふうにしますよと。だから中国みたいな全体主義国家ではないので、うんね、だからそこはちゃんと改定します。でその上で国家戦略ってですね、基本理念って5つあるんですね、はい、で我が国にこの、国家戦略に5つの基本理念があるということをなぜかね、この言論人の人あまり言わないんだよね、はい、まあ、マクロにあんまり関心がないのかまあだから金融政策でもね、もう個別の話ばっかりやってて、日銀と財務省の財政政策に関心がないのと同じで、はい、もうマクロに関心がないんだろうけど、マクロに理解は関心あった方がいいと僕は思うんですが、はい、この基本理念5つあるんです、はい、1つ目が日本は強い経済力と高い技術力を有する経済大国であり、開かれ安定した海洋国家を追求すると言ってるわけです、うん、でこの海洋国家ってどういう意味か分かります？海洋国家何ですか？この海洋国家って海の国っていう意味なんですが、うん、はい、これは大陸国家にならないって意味なんですね、うん、大陸国家にならないっていうことの意味は、中国韓国やああいう国には深入りしないって意味です、うん、これ国際政治用語です。海洋国家っていうのはそういうメッセージが入ってる。海洋国家であり、ね、アメリカやイギリスや台湾とかそういう国々と連携をしていく。で、大陸には深入りしないって意味です。そういう意味なんですか？そうです、そういう意味です。例えば海洋国家って普通になんかフィンランドとかデンマークとかそういうところも入るんですかね？だからそういうなんか海、だから、はい、海に囲まれた海が海洋国家としていくと、開かれてした安定した海洋国家を目指す。これすごく重要じゃないですか？日本は海洋国家でそういう方針を打ち出していて、この方針に基づいて菅政権も政治をやらなきゃいけない、へいうのがまず一番目、はい、
2番目に専守防衛に徹して、いわゆる軍事国家にならず平和国家になる。これ何かというと、軍事国家になるなんて言ったら、中国挑発するだけなので。なるほど、まあ、だから、まあ、中国とか挑発しませんよ、はい、したたかにちゃんと、はい、したたかに。で、専守防衛っていうと、いや、あの尖閣防衛は専守防衛なんで、うん、そうですね、我が国の領土を守るのは専守防衛です、はい、だから専守防衛頑張りましょう、はい、というか専守防衛ぐらいはせめてできるようになりましょう、はい、で3番目が日米同盟を進展させるアジア太平洋地域の平和と安全を実現する、うん、だからアメリカに、あの日米同盟を主軸にしながらアジア太平洋地域の平和と安全を実現するためにやっていく、うん、4つ目に国際的な協力活動、これは軍縮とかそういうことを頑張ります、うん、それは何かというと中国に軍縮を求めます、うんうん、ロシアにも軍縮を求めます、頑張りましょう、はい、で5つ目が国際協調主義に基づく積極的平和主義、うん、要するにだから平和を守るという観点からインド太平洋オーストラリアとの連携をやっていきます、クワッドの話ですね、はい、いうようなことをやります。これが5つの一応国家あの理念ですという話なんです。うーん、あの国家戦略の基本的な柱です。で、はい、一番大きいのは海洋国家ですね。本当ですね、はい、いうような方向でいくと。でここでこの核軍縮出てきたのは何かというと、うん、2013年12月にこれ策定した時点でオバマ民主党政権で核なき世界って言ってるので、まあオバマが言ってるからまあ一応付き合いますよって話ですよ。なるほど、はい、あのね、アメリカ取り込んどかないといけないので、うん、それはそうですよね、うん、あの国家戦略自体がプロパガンダの意味合いがあるので、はい、あの本音と建前また別のところもあるので、うん、一応プロでやっていく。でね、あのオバマ民主党政権まで敵に回すと日本米中に挟み込まれるので、はいね、だからまずいのでやっぱりせめてオバマ民主党政権だけは連携しようとやる、うん、これが平成30年2018年の12月18日、はい、この、国家安全保障戦略の現時点の評価についてという評価報告書がまた公表されているんですが、うん、ここで国家安全保障戦略を修正しています。修正っていうのがすごくないですか、はい、そうです。でなぜ修正したのかっていうと、はい、アメリカで政権交代、つまりトランプ政権が生まれたから、うん、でトランプ政権が軍事力を重視する対中強硬政権なので、はい、対中強硬政権になった以上は日本の軍事戦略、国家安全保障戦略も当然見直しますよねっていう、うんうん、でこれってね、うん、あの当たり前って思うでしょ、画期的なんですけど、画期的、あのね、大統領が変わったらそれに、ねねね、この振り回されるんじゃなくて、はい、大統領が変わったという環境の変化に伴って日本の戦略を修正するわけです。しかも修正できるっていうのがすごくないですか。すごいです。もう前例、前にやってきたことは全て正しいという評価以外にできない。そう、日本の霞が関の文化の中でね霞が関文学からいくと修正ってないですよね。ない、ないです、ないです。だからこれ、いや、あの画期的なんです、本当画期的なんです、うん、これ本当にね、いやいや、いや当たり前じゃんかというけど違うんですよ、ね、これ修正ができたのは、はい、その当然きっかけはトランプ政権の誕生だけれども、はい、その修正ができる仕組みは 何が要因だというふうに。要はその国家安全保障会議と国家安全保障局って僕何度も言ってるんですが、 NSS って、この NSS がこの原案を作るんですね、はい、でこの NSS がやっぱりインテリジェンスを担当して、うん、内外の情報を集めて国家戦略を逐次見直すっていうことをやる部門なんです。あ、その部門が官邸にできたので、そこが前例踏襲は霞が関の文化全体だけど、官邸の NSS だけは状況に伴って戦略を修正することが自分たちの仕事っていう部門を作ったわけです。霞が関文学ではない官邸主導だからできた、はい、できてきた。で官邸主導で戦略を、うん、策定し直すということをやっていくということ、うん、これってすごいことなんです。すごい、すごいことなんです。だからと当然今回も、もうあのもしバイデン政権になれば、はい、バイデン政権になったに伴って国家戦略を当然見直すっていう話になると思いますし、はいはい、まあこれね、まああの、まあ、どうなるか分かりませんけども、とにかくアメリカの政治の情勢というものを踏まえて、その中で日本がしたたかに国益と
平和と安全を守るために日本はどう立ち回るのかという指針を作るという作業を今一生懸命やってるわけです、日本でもね。でやっているんだということをまず理解してください、はい、なんかいや日本政府何やってんだとかねもうね、菅さんの憂鬱な顔を見てるともうやる気なくすわとかで言ってくる人いるんだけど、いやまあ、総理の顔だけで政治は判断しないようにいう話なんです、はい、でその上でこの修正したこの国家安全保障戦略っていうのをですね、大きな論点ちゃんと書いているんですが、まずどういうところが、ね、トランプ政権になって変わったのかということなんですけど、はい、まずトランプ政権側がですね、このテロとの戦いよりも中国ロシアという大国間競争を重視になっているので、うん、ね、重視になっているから、重視になっている以上は中国に対して非常に厳しい政策を作っていくことになる、うん、ということはその中国との通商環境へも変わっていくだろうと、米中貿易戦争とかなんとかでね、はい、うん、そういうことを踏まえた上でアメリカの国家戦略は世界の政治を一変させるので、はい、それを踏まえた上で米中対立になることを前提に日本はどうやって自国の国益を守るかを考えますって言ってるわけです、うん、この問題意識は正しいですね、はい、で2番目にアジア太平洋地域でのパワーバランスの変化が生まれてきている、うん、これ凄まじい変化が生まれてきているわけですね。とりわけ北朝鮮のこのミサイル核の問題、はい、これってすごいあれで、レポート、まあね、例えば北朝鮮の問題でいうとですね、北朝鮮核実験やってるじゃないですか、はい、やってるじゃないですか、2006年の10月にやった核実験っていうのは、うん、推定出力というのはですね、だいたい1キロトンぐらいだったんです、うん、1キロトン、ぐらいだったんですね、はい、1キロトンだったのが、まあ、平成2009年5月は2から3キロトン、はい、で2013年には6クルから7キロトンで、2016年の9月には11から12キロトン、うん、ところが2017年の9月には160キロトンになってるわけです。だいたい倍ぐらいで増えてきたのに、いきなり1年で10倍になった。飛躍的に北朝鮮の核の能力、爆発機の出力っていうのが飛躍的に伸びているわけです。同じ核実験といっても実験のレベルがもう全く違う事件になってきているんだ、北朝鮮の核一つとっても。そうですよね。それからあと、まあ、同じようにですね、まあ、これは日本の防衛省のレポートなんで、まあ、出てくると思うんですが、はい、オバマ政権の間何もしてこなかったわけですが、テロとの戦いも含めてですね、うん、やってこなかったんだけども、やっぱりこの2014年から15年16年以降ですね、もう急激に、まあ、中国の艦艇が西太平洋に行く、空母遼寧から軍用機が西太平洋にやっていく、潜水艦がインド太平洋にインド洋に進出するから、スプラトリーの海軍事基地ができる、ロケット軍戦略支援部隊ができるから、ジプチアフリカに、ね、世界最大の海軍基地ができた、中国のね、世界最大の海軍基地なんで、これアメリカ軍も含めて世界最大の海軍基地が中国の、うん、このジプチにある中国海軍の基地なんですよ。世界最大ですができた、はい、からもう中ロで合同海上演習が始まったから新型 ICBM SLBM の配備が始まった、から地上発射型の中距離巡航ミサイルの開発配備があった、でクリミアの侵攻があった、もう次々と脅威が生まれている状況になっている、はい、こういうような状況の中で我が国は北朝鮮、中国、ロシアという3つの軍事的脅威に対抗しなきゃいけなくなってる。そうですよ、日本の周りじゃないですか、全部。全部そう。だから要はそれまでは北朝鮮が中心だったんだけども、うん、もう今や北朝鮮、中国、ロシアという3方面の軍事的脅威が生まれてきて、これにどう対抗するかを考えなければなってきている、うん、だから3番目にこの経済安全保障、はい、
サイバーだけじゃなくて人工知能量子技術の技術革新によって経済安全保障というものがつきあって脅威や武器を使った戦争だけではなくなってきている。だから経済安全保障という観点で、ね、この防衛省だけで国防ができなくなっている。経済産業省、総務省、文科省、すべての省が技術を守る戦いをしなければこれからの、ね、中国の脅威に立ち向かえないんだっていう方向を出したわけです、はい、これも画期的な話です、はい、でそういうようなに基づいて改定した国家安全保障戦略は5つの方針を出しているんですね、はい、でこれ5つって順番に言うと1つが自由で開かれたインド太平洋戦略をやります、はい、これ最初の国家安全保障のがなかったんですよ。ああ、なるほど。なかったんですね。だからこの自由で開かれているインド太平洋戦略をやります、うん、2番目に日米同盟が基軸なのであらゆる分野レベル、このあらゆる分野レベルというのは経済安全保障やインテリジェンス、ファイブアイズ、あらゆるレベルでアメリカと連携をする、はい、で3つ目にアジア太平洋地域でも外交安全保障協力、あらゆる分野での協力、これまでアジア太平洋地域は経済、うん、ODA が中心だったんですね。なるほど。だけど経済だけじゃなくて安全保障でもインド太平洋諸国との連携を深める、うん、具体的に言うと自衛官外交をやる、うん、だからカンボジアだ、ね、タイだ、はい、ああいう国々も自衛官を送って連携をする、うん、ということをやります。で北朝鮮に対してはアメリカ及び韓国と連携して大量破壊兵器などを破棄を引き続き求める、うん、これも北朝鮮に関して、まあ、アメリカと連携してが徹底的に追い詰める。で中国に関しては、うん、日中関係を安定化するとともに、ね、とにかくあらゆる手段を使って中国が暴発しないように封じ込めていく、うん、という方向でやっていくということをやりますよと、はい、いうのが我が国の基本的な安全保障戦略で、うん、この安全保障戦略に基づいて繰り返しますが菅政権も政治をやらなきゃいけないんです。そうですね、菅さんのキャラクターではなく、はい、キャラクターではなくでキャラだけで政治を行う政治は繰り返しますが第二次安倍政権前で終わったんです。バーナリ的なことはもう終わってるんですと。終わってるんです。なのにこの国家安全保障戦略に基づいて政治が行われるという日本の政治が変わったということをやっぱりまあ理解してほしい。本当にそういうところで政治を見るっていうことをぜひともしていくとともに、だからいやじゃあこれ菅政権そうなっていいんじゃないか、いや僕もそう思ってるのでこの戦略に基づいて批判するのはいいんですよね。だからに基づいて大いに僕は批判すべきだし徹底的に僕はやるべきだと思います、うん、とりわけインド太平洋戦略に関してもっとちゃんとやるべきだ、はい、北朝鮮の問題に関してだってもっとやるべきことがある、はい、できることあるのにそれやっていない、はい、やっていないという問題に関してはどうなのよって僕は思うし、中国に対しても同じです。だからそういうせっかく作った国家安全保障戦略をもっとちゃんとやるべきだよねという意味ではちゃんとやるべきだと、うん、でその上で基本的なこの構図だけちょっとねこの見てほしいんですが、はい、これちょっとデータ出ると思いますけども、日本で安全保障を担当する部署がこう変わったんだということを理解してほしいんですね。第2次安倍政権前までは防衛省と警察、海保、公安、経産省、財務省などがやっていた、ここバラバラに、はいはい、第2次安倍政権になって官邸に置かれた国家安全保障会議と国家安全保障局が国家安全保障戦略を策定し関連省庁に指示するという仕組みで、官邸が安全保障を全体を統括するようになった、はいはい、で菅政権になったら今度何が起こったのかというと、はい、うん、各省に安全保障を担当する部署を作るという動きになってるんです。お第3段階が始まったんです、はい、でそのレポートを出したのが自民党のこの新国際秩序創造戦略本部、この甘利さんのところね、はい、そういう報告書を年末に出して、それに基づいて今年のまあ今年のまあ7月に向けての概算要求の中で、うん、もう各省庁は、はい、要するに
経済安全保障も含めた担当部門を各省に作ると、はい、で各省すべてが安全保障に関してちゃんと対応する部署を作ると、うん、でもちゃんとそのトップは国家安全保障会議があって、はい、そこからの指示で各省庁が予算を持って動けるようになっている、はい、そういうふうになっていくと、はい、いうことだから、いくら官邸と国家安全保障各省庁にやれと言ってもやらないわけですよ。担当部署もないし、人員もいないし、ないから予算もなければ、うん、どこがやるんですかみたいな感じで、たらい回しになってるだけです。でたらい回しをさせない。はい、ちゃんと、ね、文科省には大学にいる産業スパイを取り締まるための部署をちゃんと作れ。いやこれは自分のところでできません、うん、これは自分だけでやらされて責任逃れするな、ちゃんとやれ、はい、そのために予算を請求していいから、はい、ちゃんと3時間のコストを、その代わり文科省の責任で大学に入っている産業スパイや学術スパイの取り締まりを文科省の責任でちゃんとやれよと、うん、いうようなことを菅政権はこの各省に言っているので、うん、菅政権が評判悪いのはよくわかる。なるほど、官僚から評判が悪いっていうことですか、うん、官僚から評判悪いでしょう、それは悪いでしょう、いろいろ仕事がいろんなところから多岐にわたって仕事が降ってくる、降ってくるんだから、それも安全保障なんて今まで考えたことないことをやれなんて言われてるからそれは文科省だって法務省だってね、国交省だってそれは嫌だわ、嫌だわ、あなるほど、でまたあと、ね、取り締まりをする人間とね、ひょっとして文科省なんてね、裏でねこうやって手結んでるかもしれないからさ日教組とかねだからそりゃね評判悪いわけだ、評判悪いの当然だよね、ただその評判の悪さに乗って、ね、一部の保守派の人が対局を見ずに菅政権叩きを見ているのを見ると、そうですね、まあ対局を見ずにね、菅政権のちょっとしたとこだけ見て、うん、叩くという、まあ僕そういう議論もあっていいんだけど、対局を見ないで政治を議論すると結果的にわけわかんなくなるんだけどなって僕は心配してるんですよね、はい、でちなみにですね、このボイス今月号、はい、経済安全保障なんですよ、すごい特集がもう特集組まれてやってて、まさに菅政権の、ね、だからやっぱりこれボイスはね PHP だから経済界の人が読むんですが、はい、でも経済界の人も書いてるんですけど、はい、で菅政権の中の審議会に入ってる人も書いてるんですよ、でやっぱり経済安全保障という中国の学術スパイ産業スパイにどう対抗するのかっていうことが、ね、日本の国家を守りで重要だということをいろいろな人が言ってるわけです、はい、でこういう議論というのはどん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 やっぱ浸透し始めているので、はい、でこういう動きをどう応援するのかということもやっぱり考えていった方がいいと思うのと、まあ、あと僕何度もこれ僕自分の本の宣伝しても嫌なんだけど、安倍政権からの国家安全保障戦略のことについてはこの本で僕何度も繰り返し書いてるんです、はい、なんかみんな なんかあんまり関心ないみたいだけどいやみんな読んでると思いますが、やっぱりね繰り返すけどマクロを見ましょう、はい、対局を、いやそれはミクロを軽んじていいって言ってるんじゃないです、両方見ましょうなんです、じゃあマクロを理解した上で見るミクロって全く違うように見えますよね、はいはい、でこの経済安全保障に関してはですね、僕のまあ友人で、旧国シンクタンクの講師もやってくれてるのは平井浩二さんが、この不走者から経済安全保障って本を今度出します。まあ、本自体はですね、倉山先生の倉山工房が手伝ってくれてる本なんですが、これも月末に出ますので、ぜひともこれも読んでみていただけるとありがたいと思います。というふうな形で、この日本の政治というものの見方をですね、やっぱりこの見方をする判断基準に国家安全保障戦略、国家戦略というものに基づいて国際政治や国内政治を見るというようなものの見方をやっぱり一つですね、この身につけてみるとまた政治の見方も変わってくると僕は思いますので、はい、ぜひともですね、そういうことを頭に置いて見てもらえると助かると思います、はい、よくわかりました、はい、ありがとうございました、はいはい、官僚機構に統治能力がなくなっている。シンクタンクと全国組織と政治家が三位一体の政党のこと。官僚たちに依存をせずに
日本の政治というものをどう立て直していくのか、まあ、規制っていうのは、まあ、つまり年々増えてるんですね。だから規制緩和をしたから日本がおかしくなってるっていうことではない。なんで彼らはそうやって制限を加えるのか。政府に命令されて縛りられたがってるんですよ。本当それでいいんですかっていう問いかけなんですよね。だから我々自身が自分たちの頭で考え、みんなに広め、実現していき、豊かで強い国を作らなければならない。